シリーズ703。すみません、ありがとうございます。ホイズは気づかない、おっせよおっせよおっせよ。そうそうそう、これね、紅白出場なんで、これで。うん、紅白出ましたね。絶対。それやばいでしょ。いやー、ちょっと好評だったみたいな。いや、嬉しいですね。そうですね。あれはもう完全にホイズ君のセンスが良かった。いや、本当にセンスが良かったですね。ダーツ、ダーツでね、1週間ダーツしっぱなしの旅とかやってみたいんですよ。うん、ダーツパーン刺して、そこにもう、ブワーイって、そこでも楽しんだと思ったら、もう次の7時にまたダーツ刺して、ブワーイって。マジでやばい。1週間ダーツ生活。マジでやばい。マジでやりたいんですよ。やりたいです。それはでもいつかやろうと思います。矢口さん、すばらしい、ありがとうございます。次の選手ですとは、ブロッコリーブーケを送るんで、なんか直接お伺いできたらいいな。いや、本当ありがとうございました。ブロッコリーブーケはね、本当なんか一大シンボルみたいになってる。そうそうあのビリケン派みたいになってる。なんかもともとある美人やから、通天閣のビリケン派みたいになってる。なかなかね、シンボルになる。ありがとうございました。盛り上げていただいてありがとうございました。今度は神戸だけで乗りようか。ああ、神戸だけの、確かにあそこ もう複雑っすもんね、町もね。で、港が案外ね、すごい面白いんですよ。神戸って山もさ、海もあるやん。確かに。だからすごいなんか、なかなか結構、本当、もう何でもあるって感じ。確かに何でもある。何とかできそうですけど、ね、都会市山もあるし、ね。鉄道好きな神戸線、山梨神戸。すばらしい、ありがとうございます。さよにさん、ブルートイレに乗ったことありますか？私は那覇赤月に乗ったことがありますか？素晴らしかったです。さよにさんとのサンライズ動画も楽しみにしています。いや、素晴らしかった、ありがとうございます。本当にありがとうございます。すいません、ブルートレインはでもマジに乗ったこと一回もなくてですね、ウエストエクスプレス銀河でね、それを味わうっていうのはブルートレインなんでね、というところなんですけど、那覇赤月に乗ったことがあれば、いや、マジ羨ましいな。富士はやぶさとかをね、僕確か姫路駅で 見た覚えがありますね。もう見た覚えしかないです。乗ったことはないですね。大回りいいっすよね、わかります。大回りで僕もちっちゃい時やりました。よくやりました。最近はね、大回りやってないんですけど。そう、3年後ぐらいに鉄道 YouTube します。3年後ぐらい。マジっすか。やばいっすね。楽しみです。頑張ってください。だいぶ先っすね。